ようこそいわきの若者会議へ。東京といわきのギャップ、はい、感じたことは、僕いわきはやっぱりなんかすごいシティだと思うんですよね、はい、最高のシティだぜ。もう東京行った時にすごい渋谷とかがわーってなんかあれ今日何のお祭り来俺ショックだ。天地堂がなくなっちゃってる。天地堂ってラーメン屋なんですか？違うって、お楽器屋さんよ。業界と言ったりします、はい。で、業界の動向としてはですね、業界規模は5700。大学は神奈川で、いわきに戻ってきて就職しました。出身は四つ倉です。今年からちょっと甘いですね。福島医大工学部の文化に透析の施設があるってことなんですけど、私もちょっと結婚を機にこう、今に。その会社の社長とかそういうことじゃなくて、固定の会社を全部こう任されるようなポジションにつきたいなというふうに思っています。結構震災後、いろんな都市からの支援とかをいただいたりして、今でも姉妹とする時は、私は結構、自分の考えを改めさせてもらえるような、自分のプラスになるような感じはありましたけど。日常生活での話とかを結構フランクな感じで話すことができたので、もっといわきのことを知って将来いわきに貢献できたらいいなというふうに思います。東京という場でこういわきを知ることができるっていう状況があるというのがすごいいいなと思いました。今大学3年生なんですけど、やっぱ就活っていうのも地域というか地元で戻って働くっていうのも考えていて、そこをどうしていくかっていうのを決め手にするために参加したんですが、もう十分楽しませてもらいました。決め手となるものはあったと思います。いわき若者会議。